ライオンズの先発フォアシの立ち上がり、先頭の1番西岡、昨日3安打で今日もヒットが最初の打席から出ました。そうですね、いい状態をずっとキープしてるなっていう感じがします。2番荻の送りバント、この後2アウトになって4番キムテギュン三振。初回ちょっと硬さが見られたというフォアシでしたが0点に抑えます。いや、硬くなるのは当たり前ですよね、はい、本人にとってはこう、ね、渡辺俊介投手、フォアシ投手にとっては今日が開幕ですから。さあ、ライオンズは1回の裏2アウトランナー1塁から中村のこの左中間への当たり、ここはマリーンズのこの中継プレーがまず一つ、この地味なといいますかね、隠れた好プレーでした、うん、その後ブラウンがファーストライナー、ライオンズ初回のチャンスを生かすことができません。しかし2回です、先頭バッター GD 佐藤、低めのボールをレフト線にツーベース、いや、うまく打ちましたよね。この後石井義人のライトフライで3塁に進んで2アウト3塁1塁から1番の片岡、今年の片岡の初ヒットが先制タイムリーになりました。でも内容は良くないとはいえども、積極的に昨日のゲームを打っていってましたからね。ライオンズが1点を先制しましたが4回です、マリーンズはワンアウトから井口がレフトの前への打球、これを GD 佐藤が後逸して記録はツーベースヒット、ワンアウトランナー2塁となります。キムテギュン今日2打席目、今年の6打席目ですがこれで6打席連続三振、ツーアウトになりましたが5番の大松がセンターに弾き返しますタイムリーヒット、井口がホームに帰って1対1、4回の表にマリーンズが同点に追いつきました。